なんかね、ユキムがね、なんか僕のこと話してたみたいな聞いてね、いやなんかエゴさしてたらめっちゃ出てきて、それはたられば、いや褒めてない、褒めるかよ今さら俺のこと。ちょっと見せるわ動画、カニちゃんの好きなところって切り抜きが上がってたんでこれ見てみましょう。じゃあカニチャンネル、なんて言ってんの、何元ゴキャスメンバーなんて言ってんの。カニちゃんの好きなところがあって、それはうん、なんでこの話になったのか教えてほしいんだけど。これでそれは、はい、あのちゃんと雑魚なところが好きなんです。いや褒めろ、褒めてくれよ。悪口やんけこれ、雑魚のままでいなきゃいけないじゃん、あの雪村に好かれたままでいるには。雑魚評価してます僕本当に。あのちゃんと評価されてんの俺、なんで評価されてんの。なんか裏でマジヘコヘコ、表でうんみたいな、おめえもや、同じやってユキム、それはやめて。ちゃんとスネオみたいな。ちゃんとスネオって何。ジャイアンいないしな、そばに。あれ逆に身分分かってる。いた、ポケ仮面ってやついたわ。カニちゃんの歌ってみた、俺好きだけどね。ああ、でも褒めてくれてるやん。ねえみたいな、キャラクターボイス捨て猫ね。いいよね、あれ。何なん今の。俺100点だと思う。違う、雪村さんの足が来たいのにカニちゃんの足でやめてください。やばい、カニちゃんに対する二次災害が来た。誰送ってんの。この動画が少しでも終わった。まあ落としただけじゃなかったからよかった、ありがとう、ありがとうね雪村ね。今ズキューンってきました、ルララルララ恋の予感、ほらズバーンって始まる、ルララルララドラマ、お友達